さあ、皆さん、こんにちは。ノッツォでございます。ということで、今回ですけど、こちらの作品やっていこうかなというふうに思います。こちらね、前列ゾーンゼロっていう、なんかですね、なんか YouTube とか見てたらすごい広告流れてきていたんで、ちょっと気になって、僕もちょっとやってみようかなということで、早速やっていこうかなというふうに思います。ということで、ゲーム開始、いくぜ！なんか可愛いの出てきた。うさぎみたいな。何これ。超可愛いじゃん。そう、ゲーム開始いけそうっすね。行きましょう。速報です。来たね。郵便街で強制フォローが突如発生。フォロー男性レベル3を突破。フォロー調査協会が緊急対応に当たっており、近隣住民の避難誘導を進めています。可愛いうさぎ来た。お兄ちゃん、このニュース見て。どうした？十四分街、確か他のニュースだ。待ってて。うん、ヤヌスクがね、完成レベル3を超えたって。やっぱり治安局がそこで今日捜索をしている。避難は手こずるだろうな。それって準備しておこう。近々仕事が舞い込むかもね。かっこいい。え、なになに？あ、主人公的なのを選べるってこと？キャラメ、主人公を選んで、そのどっちかじゃなくて、この、兄弟を選んで主人公にするっていうパターンなの。うさぎ選びてぇ。うさぎでいいんならうさぎ選びたいんだけどな。それは無理そう。まあ、こっちにしよっか。よし。あとは待つだけ。長期会期仁義。どんな感じのあれなのか全然わかんないですよね。広告はね、見てたけど。え、何これ、ウサギ人形みたいな。うんこもあるわ。チョコミント味。チョコミント味のうんこあった。新エリートヤヌスキュ十四分街とある高層ビル内。市民の皆様、こちらは現在十四分街における捜査活動を監督しているヤヌスク治安局長官です。まあ、こいつ黒幕なんだろうな。こういうやつが、こういう、世界線の何、やつの黒幕なんだよ。申し訳ございません。フォロー災害の発生により、捜査活動に影響が出ております。いや、違うんか。全然違うんか。私から市民の皆様にお伝えしたいことは、現在、我々が追跡しているのは、前回研究所を襲った主犯関賀組のメンバーで。関賀。どれも極めて危険なマスラを、犯罪者です。特に彼らのリーダーシルバーヘッドミゲルにはくれぐれも気をつけて。いや、俺はニュース記者だ。聞こえるかこの様。はははは。放送あれが禁止用語喋ってんのか。おい、テレビに出ちゃいかんやつやろ。ピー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 しか聞こえなかったな。記者さん、まだ状況を報告している最中です。どうか。やがれ、関ヶ組のお前よく聞いとけ。フォローに入ったからセーフだって思ったら大間違いだ。治安局の航空隊がすでに配置についてる。てめえら全員まあ、関ヶ組っていうのが、この今、映ってる3人なんでしょうね。窓だ。ニコの親分、窓から出られるぜ。違うんか。でも、あの下はフォローで。仕方ない。とにかく外に出られれば。ガラスを割ってくれる？ビ
ブリーズブートキャンプ楽勝任せとけ。この人がよく広告で見てたよな、配信前というか、これが配信される前はね、全世界のお嬢ちゃんたちみたいな感じのさ。あ、そういう感じなんだ。あ、どじっこなんだ。弾かれた。丈夫そうね。もう、やっぱそう簡単にはいかないか。この窓は強化した防弾ガラスだ。おめえらの火力じゃ割れねえよ。なんでもやのジャトや。あ、ジャトや。はあ、関ヶ組とは違うんだ。なぜ関ヶ組の縄張りで盗みを働く。俺の兄弟たちが苦労して。く。研究所を襲撃して金庫を盗み出したのはあんたたちでしょ。私たちは盗まれたものを取り戻すっていう依頼を引き受けただけよ。ああ、いい人たちなんだ。こっちが悪いみたいに言わないで。お互いストリートで生きる者同士じゃねえか。なんだって、急に治安局のために働く。その倒れてるやつどうにかしようぜ。最悪な結末で倒れちゃった。この場面最悪でしょ。だから転がって、一人仲間転がってんのやばくない？残念だけど、私の依頼人は治安局じゃない。まあ、おっさんには関係ない話だけどね。関係あるに決まってんだろ！おかげで、関ヶ組の縄張りに犬を放ったやつを懲らしめなきゃいけなくなったじゃねえか！本当にあれを返す気はねえのか！関ヶ組にとって非常に重要なものなんだ。おめえらの命と引き換えにしてもいいんだぞ。たった3人のために組全体が動くだなんて、これがシルバーヘッドの涙ってやつ？噂よりイカれてるじゃない。なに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 、また、あれって閃光弾？そう、 GS2 型高ルーメン軍用閃光弾。爆発時の非常に強い明るさが特徴。よかった、起きる時間よ、ビリー。何？頼むから目閉じるなよ。このために転がってたとするならば天才すぎるね。シーズ、あー、ナイス。ははキラキラしてんじゃん、お前ら。やっぱり抵抗を選ぶのか。これじゃおめえらを皆殺しにするしかなくなったな。勘違いしないで、嘘泣きのおっさん。あんたの相手は私たちじゃなくて、あっちだよ。長官、こちらフクロウ4、正体不明の発光地点に到着しました。関ヶ組を発見。長官から頼まれたんかな。繰り返します。関ヶ組を発見。指示をお願いします。ボス、治安局の航空隊だ。さっきの閃光弾は攻撃ヘリコプターの注意を引くためだったのか。やっと気づいたの？ほらほら、今度は嘘泣きのおっさんが選ぶ番だよ。なんなんだこれ。こんな作戦さ、向こうが閃光弾を持参してるってのを知ってないとさ、無理なことだよな。このまま私たちとやり合って治安局に捕まるか、それとも撤退してみんな安全に乗り切るか、どっちにする？ああ、なるほどね。長官のあれで頼まれたわけじゃないんだな。言ってもこっちもこのジャトヤっていうのも関ヶ組みたいな感じなんだ。くそ、ジャトヤめ。虎を制して狼を食らうのがウサギの知恵ってもんよ。悪く思わないでね。なに、関ヶ組のを発見した？なにしてんだ長官。最大口径のやつを選べ。せーき、実行だ。え？スクロー4、攻撃命令を確認。ミサイル飛んできたけど。
あれ金庫みたいな。それが目的だったんだよな。この高さからどうすんねん。なんじゃここ。で、この子が、操作すんの？あ、ダッシュは×、殴りは四角、ジャンプみたいな。あ、ジャンプないのか。ほうほうほう。エーテリアス。フォローは一体何なの？敵とかじゃなくて、そういう場所か。あ、危険地区みたいな。なんかおもろい爽快感あってええな。鎮圧完了、次のエリアに向かってください。了解。何このケージは。通常攻撃でエネルギーを貯めましょう。エネルギーが貯まると特殊スキル、強化特殊スキル。次へ。あ、ほんとだ。何回でも使えるってこと？あ、このゲージが溜まったら使えるってことか。で、回避入れて、こういうのを使うと。おー。溜まったらもう使えるってことか。あかんかんかん。あ、こいつらはチュートリアル的なあれなんだろうな。しかもこの特殊攻撃用に作られたやつだと思うわ。なんか通常の攻撃全然入んないもんこれ。ほら特殊の感電とかいうのがあるね。ナイスー、みじん切り。鉄道ホーム電車の車両、古い地下鉄分岐駅か。なら、ここがクリティホローで間違いないみたいね。あ、やっぱあれか、ホローってのは場所の名前なんだね。で、この子の名前知らずに俺操作してたけど、髪の短い少女。よかった。ヘッドホンは無事みたい。録音機能にも異常なし。こちらアンビーデマラ。なんでもや、ジャトヤの従業員。ある事故により、私は現在、強制フォローの中にいる。アンビー。キャロットは所持しておらず、プロ騎士先生の助けもない。フォローで迷う確率は 96.4%。 うん、絶望的ってこと。キャロットって多分あれか、あのウサギのことなんだろうな。これからのことを音声で記録していく。これで万が一私が殺されたり、エーテルの侵食によって化け物になったとしても、後世の調査のために証拠を残すことができるだろう。アンビーのフォロー生存記録第1条。周囲の環境は確認できた。私は今クリティフォローの古い地下鉄分岐駅エリアにいる。なんか危ない場所って割にはなんか普通の場所に見えるよね。この一帯は地形が複雑だから、慎重に進む方向を決めないと救助される確率が 37.8% 低下する。未だにフォロー内部の錯乱性質を信じない人がいるのなら、私の録音データを証拠にフォローの危険性を訴えられるはず。専門調査員の素質なくしてフォローに入らないように。さもなくば。わー、アンビーじゃねえか、よかった。おー、ビリー、この人面白いよね。お前もきっと無事だって信じ。うわー、おい、なんでいきなり刀を振り回すんだ。もう少しで切れるとこだったぞ。もう一人知能を持つ個体に遭遇した。私の同僚ビリーキッドによく似ている。ビリーキッドによく似ている。ビリーなんじゃないかこれは。何言ってんだお前、俺だ、俺ビリーだって。昔ある調査員がフォローで人を模倣するエーテリアスに遭遇したことがある。それは疑心暗鬼なんね。調査員が偽の隊員をフォローから救出した途端、その化け物は正体を現した。都市は多大な犠牲を払った。最終的に一人の勇敢な調査員が自分を犠牲にしてエーテリアスをフォローに押し戻したおかげで危機を脱することができたの。おいおい、エーテリアスはフォローを出た瞬間くたばるんだぜ。お前のそれは映画の話だろ。しかもつい最近上映されたホラーのやつなんだそりゃ。
実際あった話じゃないんかい。私、その事件の犠牲者をまとめた長いリストを全部読んだわ。それはエンドロール。質問、一番ディナーに誘いたい人は。あ、ディナー、そりゃあもちろん特撮ヒーロースターライトナイト。待った待った、刀を収めろ、ちゃんと言うから。深夜ドラマオーハニーのヒロインモニカ様。警戒解除。ビリーキッドと疑われる個体は本人であると断定。ビリーキッドと合流したことにより私の生存率は 67.8% に上昇した。無事で何よりよ、ビリー。だから俺だっつってんだろうが。俺たちが落ちてから随分経つ。ニコの親分も外で対処法を考えてるはずだと思ったら、みんなこっちに来てる可能性はあるよな。でも金を払ってまで助っ人を呼んでくれるか。あの親分だぞ。ニコの逼迫した収支パターンを見ると、あなたが提唱する彼女が助っ人を呼ばないかもしれないという仮説は理にかなっていると思うけど。くそ、そう言われるとね、真面目に心配になってきた。まあとにかくだ、あれこれくだらないことを考えるより、これからは協力しながらなんとか乗り切ろうぜ。いつも通り前衛を頼む。火力支援は俺に任せろ。まあ俺的には近接が好きだから近接でやりたいところだけどな。行こうか。リボルバー式。あ、今度は B を使うんだ。敵のブレイク値は HP の下に表示されます。攻撃し続けるとブレイク値が蓄積し、敵がブレイク状態に。おほほほほ。ブレイク状態に入った敵は動けなくなる上、被ダメージがアップします。特殊スキル、なんたらがブレイク状態の敵に命中すると、連携スキルを発動可能。何こいつもあれか、めっちゃ遠くが撃てんのやばくない。火力重視。連携のやつ何やったんやろな。なるほど、連携ではそういうことか。連携時に変わるってことか多分。なるほどね。行動可能なエージェント複数いる場合は、なんたらで切り替え。ほほほほほほ。近すぎるから、こうやって、近接に来て、なるほどね。連携技つながる、切り替えながら、攻撃、特殊攻撃してくれるってことだ。うわ、気持ちいい。そしてこのビリーが好きすぎるな俺。かっこよくないビリー。特殊スキルでビリーに変えてくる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 って、あ、さらに、そうやって連続でつながることもあるんやってことやな。強これ。ビリーのこれ強くない。エージェントの攻撃が敵に命中するとデシベル値が蓄積され、デシベルレートが何たらに達したときに何々を押すと集結スキルを発動。 R2 か。はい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 。あ、必殺技的な感じってことか。かっちょい。クリティフォロー、廃棄された地下鉄上、地下鉄上間駅付近。これは元人間だったってことなん、こいつらは。悪いな、個人的な恨みはないんだが、俺らとお前ら化け物は敵対する定めなんだ。痛くねえようにせめて急所を狙ってやるよ。はははは、弾切れ。やべえ、弾変えんの忘れてた。待て、ちょっと待ってくれ。その星の元に生まれてんだなこの人な。集中して。何このアメコミ感、アメコミというかね。ボンミスだ、ボンミス。おい、あそこに誰かいるぞ。え、これあれじゃね。彼の足元に
敵が組のなんか。本当だ。ラッキー。わざわざ探す手間が省けたぜ。で、ちょっとアンビ、何する気だ。彼を捕らえて金庫を回収するの。いや、まずは様子を見てから。なんか様子、こういう姿なのか、もともと違うよな。俺は、やっぱりだ。エーテルに侵食されてやがる。イカがここまで進んでるってことは、おっさん、エーテル適応体質じゃないんだな。殺す。なんじゃ。なるほどね。そういう体質みたいなのがあって、このおっさんはそういう体質ないから、侵食され続けると、まあ、結局あの化け物たちみたいになるってことやな。まだ抗う意志はあるみたい。無駄だ。エーテル結晶がすでに全身に広まってる。これじゃもう、助け、コアが現れた。まずい、もうすぐ完全にエーテリアス化すんぞ。変わるのか、化け物に。うわわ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 わ、今までとちょっと違う。こいつは手強そうだ。アミ、構えろ。なんで元人間が、いや元人間たちなのか。かっこいい。でかっはは。敵の攻撃直前の金色の閃光で何々を押すと、極限支援を発動可能。うん。ああ、なるほど。続けて通常攻撃何々を押すと支援を、突進を発動。あはは。極限支援の発動に必要な支援ポイントは、連携スキルを発動で、なんたらかんたら。ああ、これで、一つ攻撃。まあ、変える、変えるときは、あ、これで俺がさっきの言ってたやつできたってことか。なるほど。切り替え重要やな。もう切り替えながら戦うのすごい楽しいわ。で、これな。ビリーのこれがえぐい。ほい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 。何もできてないぞ、このおっさん。あ、必殺技みたいなやつ。あー。ほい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 、オッケー。あ、これで支援攻撃みたいなのもできたってことか。ほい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 、オッケー。うまいんちゃん、俺。超うまいんじゃん。倒したんじゃん。支援攻撃なるものを俺マスター、いやあ、なんか逃げたみたいな。エーテル活性も上がってる。まだ攻める。いや、今の火力じゃ無理だな。撤退だ。こいつ野放しにしとくの？モンスター視点なんだけど、なんかちょっとガンダムみたいな、こいつ。同時刻、新エリート市内、ヤヌス宮6分街の街角ビデオ屋の店内。それでは重視分街の現場に戻ります。強制ホロー災害が発生した直後、近隣のマンションの高層階で爆発が起きました。報告によれば、これは治安局によるものです。違法暴力団関ヶ組に対する逮捕行動中、治安局および有志の市民たちが航空隊の武力を借りたとのことです。関ヶ組のね、そのトップがちょっとやばいことになっちゃったけど。ですが、この情報が入ってきた時点では関ヶ組の首領は逮捕されておらず、フォローに落ちた疑いがあるようです。これに対し治安局長官はコメントを控えています。現在爆発物処理部隊が現場へ向かっておりますので、市民の皆様は重視分外に近づかないようお願いいたします。続きの報道は
もう見なくていいわよ。ニュースで言ってる爆発、私が当事者だから。緊急事態よ。ビリーとアンビー、それから私の依頼のターゲットが全部ホローに落ちた。プロ騎士の助けが必要なの。一生のお願い。プロ騎士って？こんにちは、ニコ。次はちゃんとノックしてから入ってきてくれると助かるな。月に3回は聞くよね、ニコの一生のお願い。まあ月1で一生のお願いだってまだわからんでもないけど、3回もしてんのかい。このウサギかわいいな。好きなだけからかってくれていいから、この危機を乗り越えるために力を貸して。お願い、伝説のプロ騎士パエトーン。今度は何をやらかしたの、ニコ？何何何、どういうこと？あ、主人公というか、なんというか、18号って書いてある。お招きポンプ。何それ。うんな、今日は僕がビデオ屋の店番をします。お客さんがいっぱい来たらいいですね。喋れんだ、この子。かわいいっすね。何これ、ビデオ屋？ゲーム屋？何やこれ。なんやろこれ。あれ、6号。あ、いっぱいいるんだ、この子。かわいい。あ、こっちか。リン2個。お兄ちゃん、確認してきたよ。店の外に不審者はいないみたい。安心して。あとはつけられてないし、目もつけられてない。やっとの思いで十四分街から抜け出したのは私一人よ。でもさ、なんでそのホローっていうところに行くんだろうね。なんか次元みたいなのが現れて行っちゃうってこと、すごく怖くない？それどこにあるかわからないってことだよね、つまりね。それならいいんだけど。もうわかってるわよ、市政選挙が近いから最近は特にピリついてるんでしょ。プロ騎士捜査の強化でホットラインまでできちゃったし。それに、それはさておき、ニコ、何かよ。で、今回はどの石鹸者に追われてるんだ。石鹸者。はいはい、分かっているならいいんだ。それはさておき、ニコ、何か用かい？あんたたちに依頼があるの。それもすっごく大事な依頼。ニコは赤学組との衝突を簡単に説明してくれた。それでビリーとアンビーがホローに落ちたの。二人を助けて、依頼人から頼まれたものも取り戻さないと。本当に緊急事態なの。私を助けてくれる人なんてあんたたちしかいないのよ。まあでもなんかあの二人が言うような感じではなさそうだけどな。なんか心配してんのか、まあそのブツのことが気がかりなのかちょっとわかんないけど、でも助けようとしてんじゃん。ホロー調査協会に救援を申請したら、私今はまだ教会に目をつけられるわけにはいかないの。ホローレイダーをやったってバレたら大変なことになる。それにあの強欲な連中を満足させるには全財産の大半を投げ打っても足りないわ。うちの従業員を放っておくわけにはいかないでしょ。従業員を放っておくね、その方がよっぽどニコらしいじゃん。ふざけないでよ。私は収益の中から社員事故救援予算として大金を使ってるんだから。とにかく私の依頼は簡単よ。うちの人間と私の依頼人のものをホローから無事に出してくれればいいの。そんなことができるのがこの二人なんだ。典型的なプロ騎士の仕事よ。引き受けてくれるでしょ、バエトーン。この依頼が終わったらこれまでのツケをまとめて払うから。いや、もう少し交渉してみよう。いいね。まあ、ここは、宝だけ、恩を売りまくっときゃ、いずれこっちが困った時に助けてくれるみたいな、こともあるもんな。ニコ、もう何ヶ月も経つのに、君はずっとツケを返してくれていないね。どれだけ利子が膨らんでいるか考えたことは？はいはい。ジャトヤが受けた依頼の報酬から、あんたたちにも一部分けてあげるわよ。これでいいでしょ。そう来なくっちゃ。よし、善は急げよ。早く出発しましょう。私は先にホローの中で待ってるか。怪我をしたのかい、しばらく休んだ方がいい。ニコ、怪我をしたのかい。
それならここでしばらく休んでいていいよ。俺はこのアキラって子を選んでるけど、このリンだっけ、妹の方を選んでたらまだちょっと違う選択肢なんだよな。でもお兄ちゃんの言うことを聞いて、それにあんたには仕事の下準備として後でイアスをホローの近くまで連れてってもらうんだから。ほら、あんたのボンプ分身ね、任せて。お兄ちゃん、先にニコの傷の手当てをしてくれない？フォローへの潜入に向けて私が代わりに HDD システムを調整しとくから。じゃあ仕事を始めるか。やっちゃろうじゃねえの。何これ、ウサギと縄。廃棄された地下鉄、アンビーとビリーを連れてフォローを離脱する。依頼報酬プレビュー461248000。意味がわからん。な、何これクレジ、わからんな、もう。わ、わからへんわ。あ、走れんのな。オッケー。会話できんだ。来たね、お兄ちゃん。システムは全機能チェック済みだよ。目標フォローの特定もできてるし、いつでも始められるから、準備ができたらパソコンのところに行って。ああ。仕事が早いな。たかが金庫だと思ってたらこんな大事になっちゃうなんて。ふん。依頼人から追加料金を踏んだくってやるわ。もう痛くないわ、ありがとう。あんた結構、包帯巻くのうまいわね。そうそう、出発の時間よ。あんたの分身たるポンプは、ちゃんと指定の場所に置いといてあげ、置いといてあげるから安心してちょうだい。怪我して、大丈夫か、それ。身分認証成功、パイトーンでログインしました。新たな緊急依頼を検出、目標の所在フォローをマークしました。あ、これか。ストーリーって書いてある。これやな。うさぎと、縄。何これ。ストーリー体験に重きを置くモード。メインストーリーの間、戦闘難易度は低めになるため、気軽に楽しみたい方におすすめ。ストーリーと戦闘の両方を楽しめるモードだ。メインストーリーの間、戦闘難易度が高めになるため、チャレンジを求めるプレイヤーにおすすめ。別にカジュアルでいいよな、俺は。チャレンジ、カジュアルでええわ。あー、選べんだ。お試しモードではエージェントは変更できません。ここも変えられないってことやな。オッケー。突撃。どう？聞こえる？ニコ。イアスお願いね。オッケー。さ、ほらほら、行った行った。かわいい。届けたわよ。なら始めるよ。なになになに。あ、ウサギの視点か。え、これが主人公なの？モンスターボールじゃん。ウサギを操んだ。おお、来た。有名なんだな、この界隈では。クリティフォロー、古い地下鉄分岐駅某所。あの上級エーテリアスの声はもう聞こえない。よかった。走りすぎて足の油圧ロッドが折れるかと思ったぜ。適度な休憩を取ることを提案する。いい、プロキシ先生。もう横にやらせてもらっているよ。二人は休んでて、見張りは僕がする。二人は休んでて。見張りは僕がするから。ありがとう、プロキシ先生。プロキシ先生って言われてんだ。さっきは危なかったぜ。まさかあの赤画組のおっさんがあんな風に生かしちまうとは。店長が俺たちをあそこから連れ出してくれて助かったぜ。
さすがパエトーン、相変わらず頼もしいね。プロ騎士の役目を果たしたまでだよ。もっと褒めてくれたら値引きしてあげようかな。もっと褒めてくれたら値引きしてあげようかな。本当？アンビ、今のはただの社交辞令だと思うぞ。お金の話といえばニコのことだから、節約のために自力で対処するよう言ってくるかと思った。それがまさか高額で有名なパエトーンを探してくるなんて。プロ騎士先生が駆けつけてくれなかったら、私たちはエーテリアスの領地から脱出できなかったはず。ありがとう。まあでもさ、つけを何回もしてるのに助けてあげてるってことは、やっぱり、まあ利害関係というかさ、お互いなんかいろいろあるんだろうな。ところでさ、最初に協力した時から聞きたかったんだけど、店長の店の設備って、ボンプと感覚を同期できる上に、ホロー内部ともリアルタイムで通信できるんだろ。治安局やホロー調査協会よりよっぽどすげえじゃねえか。そんな切り札があるなら、なんで調査協会に加入しねえんだ。もっと贅沢な暮らしができるのによ。俺らみたいなホローレイダーと働いてたら、メリットよりリスクの方が高いだろ。エーテリアスの声。早くね、横になろうとしてたところだってのに。すぐに撤退しないと。でもまあ、ビリーが望むならここで永遠に眠るのもいいかもね。来年のスターライトナイトの新作のベルトをあなたの墓前に備えてあげる。あ、ビリーだけがね。そういうこと真顔で言うなよ。本気か冗談か分かんなくなるだろう。移動しよう。ちゃんとついてきてね。一緒に働くたびに二人のマンズが消えて楽しいよ。一緒に働くたびに二人の漫才が聞けて楽しいよ。だからずっとニコの付け払いを許してくれたもん。いまいち素直に喜べねえな。そんなことよりエーテリアスが寄ってくる前に移動しようぜ。何これ、何何、出口を見つけたよ。あら、ルートを言ってお兄ちゃん。あ、ガイドは任せたぜ。え、これがルートなのか。遊びチュートリアル、L または、まあ、十字やね。マス目上を移動できる。R を入力すると画面の位置を調整。L2、R2 で画面を、縮小、拡大できる。おー、なるほど。はっはっは。あ、で、目的地、お金。とさ。あ、お金もあるな。あ、ゴール地点がそこってことか。移動めっちゃか、いいや。ホローの中には重要な資源、観測データが散らばって、一つの依頼につき、ホロー内には3個の観測データが存在する。観測データを集めることで、その依頼のリザルトに加算され、追加のポリクローム報酬を獲得できる。ホロー内の観測データを収集した時点で保存される。同じエリアを再度探索する際でももう一度集める必要はない。はぁ。なるほど。まあ、お金は、あ、宝箱的なやつか。どんどん行ったら増えてくんだ。あ、これでもホローっぽいな。信号、中断、ロスト。じゃあ、戦っちゃうか。あ、ウサギもいるんだ。店長、道案内は頼んだぜ。道案内了解。近接からのこういうこともできる。あ、ブレイクしてるから。あ、これで終わりやな。ナイス。強っ。ビリーは確かに弾がえぐいな。これだけの弾を持ってくるのも大変やろって話だけど。ほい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 。近接楽しいな。近接も楽しいけど、まあ、てかビリーを使うのは楽しいね。これね、特にこれかっこいい。ナイス。なるほどなるほど。これはソフトみたいな。急速、あ、体力回復か。え、何この揺れ。プロキス先生、エーテリアスが追ってきたわ。どうする、戦うか。大丈夫、私についてきて。え、戦ってもええの。
マッチングしちゃった。マッチングアプリしちゃった。まあ、倒せるっしょ。ここ、おー、ちょっと、携帯が違う。なんか、雲っぽいやつもいるぞ。ほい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 。ポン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 。オッケーでビリー。終わりか？大したことねえの。あれ終わり？ああ、場所移動か。何回かフェーズがあるな、これな。じゃあ。ちょ、見たことない怪力お化けみたいなやついるけど、まあ、全然関係ないな。これで終わりなのかな？いや、そうじゃないよな。ビフィ。近づいて、ポッポン、ポコポン、ポンポンポンして、この爽快な感じいいよな。ちょ、ビリー、楽しい。ビリーも楽しいけど。ふいふいふい。これで締めか？終わりだ。あ、追ってきても大したことねえな。それもありっちゃありだけど。この軌道の敷設装置、使わせてもらおう。あ、ほんとこれで。これで、軌道に沿って一気に移動できるよ。へえ、面白。なるほど。え？で、お金みたいなやつ。これは？セーフティードアのデータをスキャン中。システムログによると、ドアの開放条件はギアコインの投入額です。あー、そういう条件で開放するやつもあんだ。わざわざセーフドアで厳重に守っているくせに、どうしてお金で開く仕組みなんかにしたんだろう。その費用を集められるものしか扱えないものがドアの向こうにあるとでも、コインを払うか、原始的な方法でドアを開けるか。あー、払うか。払おう。賢明な選択ね。どうせなんかいるんやろ。なんか防衛システム的なのが発動すんじゃう？知らんけど。いよいよ、依頼は大詰めです。このまま依頼を進めると自由に探索できなくなります。依頼を進めますか？やり直したことって特にないよな。このなんかテレビを移動していく感じおもろいよな。あ、もう戻れねえんだこれ。強制一方通行なんだね。でも、抜けるためには、最終的に、てか、まあ、ホローと戦わないしく、やーべ。あぶね。これで、ほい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 。氷づくして。で、こいつ光が見えたら、交代するみたいな感じでいいんだよな。このでっかいの処理ながら、ふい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 。ザコも相手していく。弱い。そんなんで俺には勝てないよっと。あ、めっちゃいる。追ってくんな、お前。ポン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 。やるね。もう決めたわ。はい、かっこいい。俺が行く。店長、次はどの方向に行けばいいんだ？このまま進む。全速力で直進。全速力で直進だ。了解。全速力で直進。待てよ、直進だと。けどよ、この先は壁だぜ。破れってか、壁をぶち破れってことなのか。今の火力じゃさすがにきついと思うが。心配しないで、お兄ちゃんの言う通りにすれば大丈夫だから。この声は、おお、もう一人のパエトーンだ。やっとログインしたんだね。急に僕のチャンネルで話さないでくれるかな。やっとログインしたんだね。ごめんごめん、さっきまでずっとフォローの出口の安定性を検証してたの。ビリー、アンビー、聞こえてる？
とにかくお兄ちゃんがさっき言った進路は間違ってないよ。知っての通り、フォローの中は秩序のない混沌、つまり生への道が死に見えたり、死への道が地獄につながってたりする。アンビ、貴重な常識をシェアしてくれてありがとうな。あとフォローを出てからの脱出経路も手配してある。私たちを信じて。でも俺らが導けばその道も正しい道みたいになっちゃうってことやろ。でも知らない知識突っ込んでいくと助かることもあれば、まあ、最悪の事態になることもあるってことやね。お兄ちゃん、もう感覚同期を解除してもいいよ。それじゃあキリオ、またね。それじゃあ店で落ち合おう。グッドラック。それじゃあ店で落ち合おう。グッドラック。感覚同期を解除しました。静かになった。普通のポンプに戻ってる。なんで肝心な時に憑依を解くんだよ。直進する。衝撃に備えた体勢を。ぶつかる。奇妙な解放感とともに二人とポンプは壁を吸い抜ける。エーテルの圧迫感が消えた。やっと出てこれたんだな、俺たち。よっしゃ。帰ってこれたんだ。時間も場所も全部パエトーンの予想通りね。ほら、二人とも乗って。ニコロ親分。ああ、始まったんだ、これ。チュートリアルが終わったってことか。何これ。ああ、報酬ってこと？来たわね。ナイスタイミング。ナイスタイミング。戻ってくるのが早すぎないか。ニコ、戻ってくるのが早すぎないか？まさかまた信号を無視したのか。そんなことないわよ。普通の青信号と R値255の青を通過しただけだから。ま、それから来る途中に確認したけど尾行はされてなかったわよ。アンビ、 R値255 の青ってなんだ。あなたのジャケットと同じ色。まあそれを青って言ってしまったらな。ニコ、従業員たちを助けてあげたんだから、そろそろツケを払ってもらえる？待って、まだ終わってないでしょ。私の依頼は人と物どちらもフォローから出すこと。ほら、半分しか終わってないじゃん。大丈夫、ちゃんと覚えてるから。安心してニコ、ただの冗談だよ。ちゃんと覚えているさ。もう、パエトーンは頼りになるって信じてたわ。撤退前に目撃した状況だと、対象の金庫は危険度の高いエーテリアスの活動範囲内にある。あのボス級ね。ホワイトスター学会のエーテリアス図鑑での登録名はデュラハン、上級エーテリアスよ。そう、それだ。関ヶ組の親玉も運が悪いな。強烈なエーテル物質に侵食されて高危険度のエーテリアスになっちまった。俺とアンビーで金庫を奪おうとしたけど、あいつ尋常じゃないくらい強くてさ、撤退するのがやっとで回収まで手が回らなかった。てか親分、あの中には一体何が入ってんだ。ここまで体を張る価値があんのかよ。早速答え合わせをしましょう。これを見て。何これ、牙の形のペンダント。あ、なんか USB か。ニコが取り出した首飾り、ストリートギャングのシンボルらしき赤い牙がついていた。むき出しになった金庫の部分を見るに、ただの装飾品というわけではなさそうだな。ペンダント、僕に。チャーム型のメモリーディスク。これは、一見ただの精巧なペンダントだけど、実際はメモリーディスクだね。ええ、これは小型のメモリーディスク。シルバーヘッドの所有物よ。重視分外から抜け出す前に私がビルの中で拾ったの。事前に調査したところによると、あのクソ親父、これを肌身離さず持ってたらしいわ。きっと重要な何かが隠されてるはずよ。いや、どうなんだろうな。なんかちっちゃかったしな。まあ、ちっちゃいからっていうわけでもないけど、なんなんやろ。金庫の暗証番号と関係があるに違いないわ。でも少し破損してるみたい。
本当だ、焦げちまってるぞ。ねねパエトン、なんか方法はないの？あんたたちの店にあるあの複雑なコンピューターは使えない？ HDD のスペックはほぼホローデータの処理に割いてるんだよね。けど内部のデータを取り出すだけでいいなら。お兄ちゃん、私インターネットの演算パワーを拝借して復元してみるね。よし、じゃあ約束ね。こっちは何とかしてホローにある金庫の位置を確認するから、手がかりがあったらまた連絡するわ。まあそれを取ってくるっていうのが今後のミッションになってくるのか。私から金庫の回収作業の連絡が来るまでは他の仕事をしててもいいわよ。あ、メモリディスクからデータを抽出するのも忘れずにね。じゃあまたな、店長。ではまた。そうそう、パエトン、まだ相談したいことがあるの。割引ならしないよ。さすが店長、親分のことをよーくわかってるぜ。早すぎるわよ。まあ、割引はしてほしいんだけど、パエトンの相場を乱しちゃったら悪いでしょ。だから、まあ、見たくインターネットのサブアカを作ってくれたりね。プロキシー先生、どうか割引をして、じゃないとニコはご飯を食べさせてくれない。ここで泣く。アンビー、格好の中は読まなくていいのよ。でも私たちは本当に割引が必要なの。これっぽっちの差額、パエトーンには何でもないでしょ。仕方ないな。ニコデマラ、エーテルシアン。ああ、あははは。ビリー、ビリー、アンビー、今回ニコの親分、プロキシーの半分私たちの激が支払われ、なんだってたったの半分でいいのか。俺たち本当に愛されてるんだな。あ、そういうなんか普通に勝手に自動で会話してくるやつあんだ。あー。なんだこの車。あ、ジャトヤのやつかな。いや、ジャトヤのやつはこれか。この前に止まってるってことはそうだよな。収納ボックス。僕たちの収納ボックス、六分間に引っ越して以来ずっと開けてなかったのもある。それでも日常生活で不便だと感じたことはない。一生開けなくても大丈夫かもしれない。駐車場の出入り口。鉄のフェンス。あ、ここ一角はでも自分たちの所有物なんだ。六分街。リンと会話資料。リンは ?18 号、かわいいね。18号というか、まあ、この、うさぎがかわいいんだけど。ああ、ありがとうね、6号。何人いるのこれ。18までいるってことは18匹以上はいる。18匹ぐらいはいるってことやもんな。つまりは。本当に仕方のない人たちだね。常連さんに割引してって言われるたびに、サービスでサブアカを作らせてさ、お兄ちゃん、もう慣れちゃってない？前回作ったサブアカはもう消えちゃったし、今回私の情報を使っていいから新しいのを作りなよ。インターネットを開いてサブアカを作ろう。ユーザー名、何これ、何をすればいいの。ノッツォ、これで名前か。あ、これが俺の名前になってくるんだ。新規作成ノッツォで。あー、インターネットのステッドにはいろんな情報が盛りだくさん。早速助けを求めるステッドを見てみよう。依頼、物流事故、プロキシー求め、注文した食材の配送中にトラブルが発生した。天馬エクスプレスの配送ステータスを見た感じ、トラックが十四分街の強制フォローに突っ込んじまって、まだ出てきてないらしい。トラックの状況を確認してくるプロキシーを探してる。食材はどうだっていい。それによりトラックの運転手は心配なんだ。おー。熱いな、それは。もうすぐ30分経つぞ。依頼を受けようってやつはいないのか。報酬を弾む。波のプロ騎士なら今頃依頼を受けようってせっせとキャロットを作ってんじゃねえ。名前の知れてる連中ならもっとでかい依頼じゃなきゃ動かねえだろうしな。お前まさんもプロ騎士なんだな。この依頼を受けてはくれんか。前の仕事でちょっとばかりしくじって骨を折っちまったんで、文字通り。人参マスター。しゃーね、行くしかねえか。その依頼、受けた。え？スケジュール。メインストーリー、序章。
イーターネッツバー、あ、なんだ、受け取る。あ、報酬か。レベル上げると対応する報酬を受け取られる。一括受け取り。さあ。砂漠はもうできた。やっぱお兄ちゃんがやっちゃったら早い、やっちゃった方が早いね。なんだか気になる内容が。ん？気になる新規依頼見せて見せて。確かにこの ID と依頼内容。スレッドを立てたのって、メインやなんたらのチョップ対象じゃない？錦鯉か。大将すごく漁ってるみたい。私たちで助けたわけよ。この依頼受けちゃおう。よし。ま、あ、お兄ちゃん待って。アカウントをパエトーンに切り替え忘れてるよ。大将からしたらノッツオっていう新米が依頼を受けてたように見えてるわけでしょ。十中八九心配になってるって。お兄ちゃん、大将のところへ行って一言かけてきた方がいいよ。ついでに依頼の詳細も聞けるしね。お疲れ様。ああ、そうだ。ホビーショップボックスなんたらのギャラリーかな。ギャラクシーのスージーからさっき連絡があった。私たちに頼みたいことがあるって。スージーと社長さんどっちの用事かわかんないけど、お兄ちゃん、ついでに確かめてきてよ。作業台がアンロックされました。作業台？ここか。何これ。ああ、チュートリアルインストールされています。ああ。あ、いろいろ見れるんか。俺は、なんたらなんたらシステム。ありがとうな。あ、18号と6号しかいないのかな。あ、わかんないけど。かわいいよね。あ、だとどうしようかな。これ、一旦ここで終わろうかな。6分外出てみようか。これは次回やってみようかな、というふうに思います。ちょっと楽しいね。まあなんかちょこちょこ更新していこうかな。まあストーリーとかもちょっと気になるしね。今はこんなことをしてる場合じゃない。そのなんか、なんだかなんだら錦鯉の店長のところに行って、助けないとあかんのやな、これ。物流のな、これね。ポンプの新作誰か変えた。あ、スレってさ、まあ依頼受けられるやつもあれば、みたいな感じなのか。おー、なるほどね。今は昼だ。メインストーリー上昇。長期会議人気。さあ、ということで、今回はここまでにしたいなというふうに思います。この子かわいいね。これなんて言うんだっけ？なんたらラビットキャロットみたいな、なんか言ってたね、これね。はい、ということでチャンネル登録と高評価お願いします。よいしょ。